これから大気産業株式会社の紹介を始めます。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。まずはじめに会社のメイン業務を含めた自己紹介をお願いします。はい、私ども大気産業は電動機といわれるですね、工場の機械の部品を中心に扱っている専門商社となります。しかしながらですね、昨今のいろいろ生産現場の状況を踏まえましてですね、2016年からですこういったロボット事業の方に進出をしてまいりましてですね、現在はロボットも含めたですね、そういう工場装置関係のですね、販売と施工を行っております。ありがとうございます。今回の展示会での一押しの出展製品を教えてください。はい、今回はですね、デンマーク製の自立走行性ロボットを中心にですね、展示をさせていただいてます。デンマークのですね、モバイルインダストリアルロボティクス社、こちらの AMR ですね、自立走行型ロボットミア250というタイプとですね、ミア100というタイプをですね、今回は中心に展示をさせていただいております。ありがとうございます。他社製品と比較した時の強みを教えてください。そうですね、いろいろ他社製品もございますけども、通常こういった自立走行型ロボットと言われるものは、従来ですね、AGV と言われる装置がございましたけども、そういう装置はですね、床面に磁気テープを貼ったりしてですね、いろんな施工をしながら架線上をですね、走っていくという装置ですけども、私ども扱ってますこの自立走行型ロボットのミア社の AMR はですね、プログラム上に地図を読み取りましてですね、そのプログラムの地図の中でですね、プログラムを介して自動的に人を避けたりですね、障害物を避けたりしながら走行することができるロボットとなっております。ありがとうございます。最後に一言メッセージをお願いします。はい、私どものですね、 SDGs とかそういったものにもですね、積極的に取り組んでおりまして、今回の展示物自立走行ロボットとかですね、あとまあ共同ロボットというまあロボットも扱っておりますけども、全て安全に配慮したようなロボットになっております。私ども大気産業は工場の自動化というところも中心に考えてはおりますが、より安全なですね、自動化を図れるものを販売していきたいなと思っておりますので、今後ともぜひともよろしくお願いいたします。ありがとうございます。以上で大気産業株式会社の紹介を終わります。